みんな愛してるよ。やっくん、なんか恋人を呼ぶみたいですね。どうも、おめでとうございます。何のおめでとうだよ。何、婚約記者会見みたいになってるような感じ。もう結婚会見でしょ。結婚会見でしょって違うでしょうが。出会いは、はい、何を言ってんだ。出会いはとか。でも本当お疲れ様でした。お疲れ様でした。ね、初めてのプロデュースということですけども、今終わってどうですか。はい、いやもうバタバタでした、出なきゃいけないし裏でもやんなきゃいけないしっていうのが、ね、両方だもんね、相当大変。もう成宮君本当すごい頑張ってた。もうだって衣装合わせも、朝の7時とかまでやってるからね。本当こだわりで、それを1回じゃないのよ、それを 3,4 回やるからね。正直みんなもスタイリストもこうファッションをねプロデュースということで、ヤックーのこのウルドレス姿というのは、いやー、来てもらいたかったんですよ。ヤクに、はい、ありがとうございます。ピンクとかね、ちょっと奇抜なファッションで、これかっこよかった、かなり。これヤクが描いたんです。そうそう、これはあたり自前なんだけど。このまま。そうそう、だからなんだろう、やっぱり強固テイストは残しつつっていうのをちゃんとやってくれたんでね。うん、歩き方は指導はなかったわけですね。んずっこけてた。いや、うるさいな。ちょっと男っぽい感じの、こう、違う違う、いや、こうこう蹴って歩かないと、あたりダメなのよ。もうそれで散々リハの時 3,4 回こけたんだから。本当ですか。だからもう怖い怖い怖い、蹴り蹴りながらこうやってあれちょっとリフティングするかのようなね。そうそう。でもどうですか、成宮君とこうエスコートする。いやいやいや、成宮君はね、一番嬉しかったっていうかドキドキしたのが、あのね、これ直す時にね、ちょっとスカート失礼しますってスカートの中に潜り込むのよ。そん時は一番ドキドキした。正直俺もなんかすごくドキドキしました、ね、なんか知んないけど、こうスカート直しながらどうどうってこう目を見るのよ。すげえ顔赤くなっちゃってね。鏡でご自身の姿を見た時にどう思いました。あのね、結婚してもいいと思った。自分と理想の奥さん、お嫁さん。理想とまではいかないけど、うん、でもあのね、あれ可愛いなこの子って自分で思っちゃった。ちょっとでも可愛いですよね。可愛いですよね、めちゃめちゃ、うん、いや本当に。それでこう女性がね、こう二の腕とか結構気にするんですけど、白くて綺麗じゃないですか、うん、そうそう、色白はね、色白。何照れてるんですか。照れどころじゃないですね。二人は共演するのは今回初めてです。初めてです ね、事務所とかではね、よく会ったらどうもみたいなんですけど、うん、こうやってお仕事しますのはね、はい、本当すごい。成宮君ね、あのいざ仕事となると本当にこだわりがあって真面目でね、すごいびっくりした、うん、こんなにやるやつだとは思わない。やるやつですよ。あ、やるやつですね。自分で言っちゃった。やるときやります、うん、じゃあ何点ぐらいつけますか。いやでも今日の賞は、うん、今日の賞はそうですね、まあなんか終わるとすぐになんかまた次にって思っちゃうんで、うん、おー、じゃあぜひ やろうよ。100点だと言いたいです、うん、いや100点だと思います。ということはまた次もっともっとと思いますよね。はい、もっともっとと思います、うん、ね次ですかね。どうしますね。次あたり何ドレスがいい。じゃあなんかレオタードとか着てもらって。レオタード勘弁してよそれは。すみません、ヤクンさんはなんか俳優デビューっていうのは本当なんですか、うん、ああ大ね、なんかまだこれどこまで発表していいのか分かんないけど、映画に出る予定よ。また一つ夢が叶って。そう、ね、それはどっち、オムっていうかね、えオムレディ、オムレディ、オムレディ出てる。っていうかあたいは今日これでモデルの夢が叶ったからね。うん、うん、本当ありがとうね。夢は夢だったんですか。若干。